花尾義郎の音楽魂。はい、こんにちは、金尾義郎です。1週間ご無沙汰しております。音楽魂ね、今日楽しくやっていきましょう。おなじみ高橋誠さん、こんにちは。あ、こんにちは、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。もう T シャツのいい季節に、ね、なりましたよね。もう今日も天気が良くてね、天気良くてね、ちょっとだから最近暑かったり寒かったりね、はいはい、激しいのでね、体調壊してるような方がいらっしゃいます ね。大変ですね。うん、大変で、皆様お気をつけいただきたいと思います。はい、松下俊美さん、こんにちは。こんにちは、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。昨日は菊田俊介さんね、はい、行ってきました、ブルームードをね。ありがとうございました、皆さん。ありがとうございました。もう、素晴らしいじゃないですかね、あれ。やっぱ本セクションとか入ってくるとね、バッチリ。うん、それで、新しい、アルバムが発表されましたが、ブルースカンパニーっていうタイトルのね、菊田俊介率いるところのブルースカンパニー、のライブ行ってきましたけどもですね、あれここで宣伝したら、うん、俺の方に注文来、うん、るのよ。あ、そうなの。俺CD です。だからね、いいじゃん。いや、何人かね、CD 注文いただきましたよ。ありがとうございます。それでね、ちょっとプレミアつけて。そうです。ただ昨日も飛ぶように売れてましたけども、今回のブルースカンパニーもなかなかね、素晴らしい、奥が深いブルースだけにとどまらずね、いろんなそのメンバーの方の、色が出てると思いますけどもですね。早速ですね、お楽しみいただきたいと思います。今日のですね、ゲストをご紹介しましょう。大久保初夏さんです。イエイ。おはようございます。ねえ、おはようございますって、こういう若い乙女がね、もう加納君顔が違う。全然違う。あ、本当。いや、まこちゃんはだって全然違う。ねえ、なかなか裏書き女性がこのスタジオに入ってくるっていうのはなかなか ね、おじいさんみたいな方が多い。完熟ラジオって言われてますけど。いやいや、まだ見えてません。はいはい。いろんな方がね、いらっしゃいますが、早速ですね、大久保初夏さんですけども、お話もね、いろいろ後で聞きたいと思うんですけどもですね、はい、最近はいかがですか？体調の方は大丈夫ですか？体調は、先ほど言ってたおじいさんたちよりは元気と思います。早速今日は CD をね、まず、聞いてみますか。これはいつ頃の CD になりましょうかね。もう1年は経ってますね。あ、そうですか。はい、リリースしてからは、されてからその中から、何を聞きましょうか、ね、そうですね。はい、ラック・オブ・ブルーっていうアルバムで、はい、足立久美さんとの、コラボ、ダブルネームの CD なんですけど。足立久美さんね。はいはいはい、はい。ギタリストの。はい。で、2曲目の、ローリー&タンブル・ブルーズ、私のチョイスしたブルーズを、じゃあ今日は聴いていただきたいと思います。はい。はい、
はい、ということでね、ちょっと今喋った途中で花粉を落としてたね。いやこのね、素晴らしいロックテイストたっぷりですね。はい、ね、ラックオブブルース。そうです。あ、ブルー。ブルー。ごめんなさい。はい、ブルー。これなんかこう僕こういうまあ、今ジャケット見てるんですけども。はい、初夏さんのね、こういう、いでたちとかヘアスタイル好きなのよ。あ、まあもちろん今、ストレートヘアもね、もう、そうなんです。最近髪の毛を10センチ以上ぐらい切った。切りました。本当。夏に向けて頭を軽くしようかと。なるほどね。最近着る人が多いよね、まこさん。そうですね。これぐらいしてみたい。これ。いつの日か絶対ベリーショットやってみたいなと思ってるんですけど。あ、ねえ、うん、いいですよね、これね。ちょっとウエスタンっぽい感じの雰囲気を醸し出して。そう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 。これまた車がね、渋いね。そうなんですよね。うん。これということで、はい、長年やってたその自分のバンドをね、はい、今回その、休止みたいな感じに、ね、なるんですか。一応、先月の3月30日に、うん、下北沢のガーデンで最後ファイナルライブみたいな形で締めくくったんですけど、はい、初夏大久保ブルースプロジェクトっていう名前で、うん、ずっとライブの活動バンド編成で3ピースでやってたんですけど、うんうん、まあ他のメンバーがドラムもベースも、うんうん、まあベースは分かんないですけど、ちょっとアメリカに拠点を移したいっていう話が、まあ、前から出てて、うん、でやっぱり好きな音楽が洋楽だったりとかしてたので、うんうんうん、まあしょうがないかなとは思うんですけど、うん、まあそういう形で残念ながら解散ではないんですね、休止、はいはい、なんかまあアメリカと日本なんでみんな行ったり来たりしてるミュージシャンいっぱいいますし、うん、まあ完全に終わりってわけじゃないんですけど、まあ一旦3月30日で締めくくりました、うん、その活動を、うん、はい、そういうことね。そうなんですよね、うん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 、そうで、まあ他にもその初夏をこうブルースプロジェクトでやってる楽曲とかを一緒に演奏してくれる、まあ、仲間みたいなのが何人かいるので、うん、まあ楽曲とかは徐々に変えつつも、うん、まあ私が好きなやりたい表現したいライブみたいなのは、まあ、この先もやっていこうとは思ってるんですけど、うんうん、そうですね。その正規メンバーでのライブは残念ながらっていう感じです、うん、はい、やっぱりそのブルースっていうかね、そういうのにこう見せられたっていうのは、はい、あれですか、いつ頃になるんですか。そうですね、私ここ2回目の出演で、多分前回も、うんうん、おそらくね、そういうお話したと思うんですけど、まあ、小学校の2年生ぐらいの時に、うん、まあ、たまたまうちの父親が借りてきた、映画がブルースブラザーズの、初期版のあれ映画で、それをまあ家族でその車が壊れる台数が多いから面白いから見ようって言って見てたら、私はそっちの音楽の方にハマったんですよ。で、まあジョン・リー・フッカーが路上で演奏しているそのシーンを見て、そういう文化が日本にない、リズムもグルーヴもないから、なんか衝撃的なものをなんか感じて、でその時私ドラマーだったたんですけど、ドラマ目指してドラムの練習してたんで、うん、そういうシャッフルとかブギとかのリズムっていうのに、うん、まあ、感銘受けて、うん、まあ、そういう方向を自分で掘っていったっていうのが、私のなんかこういうブルーズばっかりやる人生のスタートみたいな、うん、感じなんですけど、うん、なるほどね。なんです、やっぱなんかテレビから流れてくる音楽って8ビートとかのね、うん、それが中心じゃないですか、うんうんうん、でそればっかり練習してたの、だんだんやっぱ子供ながらに飽きてたんですよね、多分、うん、そのずっとドラムやってて、うん、でそれでシャッフルっていう叩き方が全く違うものを見つけたって感じでしたね、その時は。うん、なるほどね、うん、松下さんあたりそこら辺でいかがでしょう。せき込まなくてもいいじゃないですか。お水飲む、うん、いかがですか、うん、もうだって子供の頃にブルース・ブラザーズ見たっていう時点でもう年代が、私なんかは大人で見たから、あ、あ、その頃それを見て衝撃受けてっていう、やっぱそういうアンテナがどうかね、いっぱいあったんでしょうね、うん、その音楽的な、うんうんうん、やっぱ。じゃあ何歳からドラムやってたんですか。とドラムはまたちょっと話長くなっちゃうかもしれないですけど、まあ父親の趣味でポケバイっていうちっ
ちゃいバイクに乗ってたんですよ、はい、でそっからミニバイっていうランクの上がったギアとかクラッチがついてるバイクに乗り換えた時にたまたま近くにいた先輩がそのトレーニングのためにドラムやってるっていうのを聞いて、うん、そう、まあ、クラッチと、うん、その人曰くはクラッチとかギアとかがバラバラの動きをするから両手回しだからドラムがいいって言われたんですけど、まあ定かじゃないですけどね、確かに、ね、そう、その独特の、ね、でそれでじゃあもう早くなれるんだったら何でもやろうって思ってたので、その時ドラムをやり始めたらたまたま習ってた先生がジャズマン で、うん、でだからシャッフルとか、まあ、そういうのに近しいことを教えてもらえる人だったんですよ。でセッション大会みたいなのとかが全国でやってるじゃないですか、でああいうの行ってみたらとかもいろいろアドバイスもらって、そしたらだんだん音楽にハマってって、でバンド組むようになったらもうそっちが面白くなっちゃって、いつの間にかバイクはさらばみたいな感じになっちゃったみたいな。実はね、私のねお友達の金子源一さんってこの音響あの編集してくれるね、音源もね、その人が、うん、ショガちゃんが小学校1年生の頃にライブハウスかなんかでやってるのを見たことがあるって、そんな話をね前聞いたことがある。小学校1年でライブハウス何やってたの？そう、ね、まあ、多分ドラムを始めてたのそれぐらいだったと思います。そうそう、うん、だからあの子はドラムだよ最初はって聞いて、うん、何でもできる子は何でもできるんだねっていう話をライブハウスで出ていいの小学校いいでしょう、お母さんとお父さんが一緒だったあ、そうなんだ。最初はもう父親がずっとくっついて回ってくれてた。お父さんもやっぱ音楽をやられてたの？でもまあやっぱ娘が好きになって興味を湧くものを自分がちょっと探ろうみたいなっていう姿勢でずっといてくれてる人だったので、まあだからその時に私よりもなんか知識とかをどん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 先に蓄えてったりとかしてましたね、やっぱ父親の方が。なるほどね、そういう影響ってあるんだね。環境がでもその道につながってたんだね、きっとしょかちゃんね。そうなんですかね、偶然がそうすごく重なってるじゃんね。うち俺は炭鉱町だったからね。炭鉱虫ぐらいしかでも炭鉱虫のブルースって言ってたよ。リエリーちゃんは炭鉱虫、リーちゃんは炭鉱虫歌ったとか言ってたよね、あれ、あのブルースのね、あ、なんか、うん、やってみる。でも確かになんか日本の文化の、その旋律と、なんかブルースって本当に微妙なさじ加減で似てるとこありますしね。なるほどね、そういうのふとなんか日本人がやってるブルースとか聞くと、うん、あってなったりしますよね。いろいろね ありますけどもですね、今日はちょっと生演奏ね、はい、楽しみにしてました、うん、楽しみにしてましたけどもですね、なんかやってみましょうか、そうですね、どういう曲をやりますか。今日曲よいくつか用意してきたんですけど、まあ、最初になんかちょっと雰囲気をなんか柔らかくするためというかに、あのちょっとオリジナルを1曲ちょっとやらせていただけたらと思います。じゃあ The Other Side of Me っていう、まあ、最近作った曲ですね。Straight ahead, you
これいつ頃作ったの？まあ、でもまあ1年半前ぐらいに作ったと思うんですけど、まあ私あの楽曲をたくさん作ってもライブで1回しかやんないみたいなのしょっちゅうなんで、うん、そうなんだ。そうなんです。これもほとんどライブでやってないです。え、なんでやらないの？うちのマネージャーが厳しくて、いや、うん、これがじゃあね。何あのブルースだけしかダメだとか言うの？そんなのは全くないです。ない。はい。まああのちゃんとメロディーがいい曲を作んないとっていうところがまあお互いのあのルールで、そうです。そうなってくるとやっぱり ね、いいじゃないですか。これ、まあ、すごいいいんだよ。だってシーンとくるよね。アンコールとか。そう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 。それでコーラスとかも入ってね。そうですね。やると広がりがあるしね。意外だと日本語、うん、あのね あれやっぱりあのねそういう日本人だから伝わるよ。いやあのまあブルースもね、うん、あの素敵なんだけどもあのそういうその中でこう、うん、自分のやっぱそのオリジナリティというかね、うん、あの小路大地君なんかもそうなんだけどもあのなんかやっぱりこう舌弁でそれをねブルースあのライトニー・ホップキンスみたいな感じのものをその舌弁でこう自分の思い出とかをこう歌ってるっていうのもあるんだけどもあのなんか それにすごくオリジナリティを感じるんですよね僕ね、うんうん、だからいいんじゃないですかねしょかちゃんの世界ね、うんそうですね、うん、すごく、まあ、日本に生まれたからにはっていうところありますよね、うん、だから今からその、まあ、今回そのバンドがね、まあ、ちょっとお休みっていうことなんですけどもいろんな部分であの自分をこう見つめ直す ね、いい機会かもしれないですね。そうなんですよね、うん、もうなんかここまでやっぱ音楽やってきてずっとブルーズとかソウルとかそういうものをこだわり続けてやってきてるので、うんうんまあ、ここから先は自分の、ね、本当にやりたい音楽、うん、表現したい音楽が何なのかっていうところを、うんまあ、そういう好きな音楽とのさじ加減みたいなのを見つめ直したいですよね、はいうんうん、しっかりしたお嬢さんだね。言ってますよ。もう27歳ってもう私の中ではもうだってロバート・ジョンソンが死んだ年ですし、まあロバート・ジョンソンはね亡くなってるミュージシャンいっぱいいますし、ね、ジャニスそうそうです、ね、そう、ね、そうだから、ね、今年気をつけなきゃって思ってる。何を言ってんの？俺たちはどうするんだよな。ね、もうこう化石のようなねこうでもじゃあきっかけって27歳っていろいろあるのかもしれないね。そのいろんな出会いとかもそうなんですよね。もう本当にびっくりしますよね。やっぱそうやって偉大な、まあ、ロバート・ジョンソンでブルーズを築き上げてた人が、うん、結構比較的あの年齢の高い音楽だってよく言われますけど、うん、ふと気づくそのロバート・ジョンソン27歳で亡くなってるってことはあの作品は何歳に作ってたのってなるじゃないですか。そういうのとかも最近もなんか改めて考えて面白いなって思って、なるほどね。あのいろいろねあの大久保初夏さんですけどもね素敵なあのねあなたはだってこうスタイルもいいしさ、もうタッパーあるし顔がもうものすごくちっちゃいでしょ。
あれもうちっちゃいだろ。めちゃちっちゃい。顔はちっちゃいしさ、スタイルは抜群にいいから、それがブルースやってるっていうのはね、普通の人が見たらね、もう信頼できないよね。どういうこと？いやいや、どういうこと？いやいや、っていうか、いや、っていうかね、やっぱそのギャップがさ、最初あるからすごいんだね。で聞いたらギターも、ね、うん、ギャンギャンにこう弾くじゃない、うん、だからもう素晴らしいと思うんですけどもね。さてさて、あの実はね、近々、はい、ライブがありますよね、これのねちょっとあの告知をしておきましょう、うん、大久保初夏さん、ですけどもね、5月17日木曜日ですね、はい、モーションブルー横浜赤レンガ倉庫ですね、はい、それが、うん、もう来週になりますね。会場18時、開演19時半ということでね、はい、モーションブルー横浜ということで、5月17日。木曜日です、ね。木曜日ですね。ということで、これはですね、これどういうメンバーになりましょうか。はい、はい、まあ、今までバンドでやってたのから一転してって感じですけど、まあコラボライブみたいな形ですね。うん、で、はいはい、出演するのが、うん、あの最近あの活躍しているクオラムっていうロックバンドの、うん、クオラム、はい、はい、ギタリストのギター担当の北川優太くんっていう、うん、北川優太くん、はい、めちゃくちゃかっこいいギター弾くんですけど、うん、彼ももう見た目もめちゃくちゃかっこいいんですけど、そうですね、彼と、うん、あとはすごく有名なあの武道館とかでもライブやるようなブラフマンっていうバンドブラフマン、はい、はい、のコウキさんがあのギターリストなんですけど、はい、はい、と私がまあ3人でっていうコラボライブっていう謎の、うん、ちょっとなかなかのないほうほうほう、はい、コラボライブで、これサックスボーカルの方も、あ、そうですね、うん、で、あのまあ一応ゲストというかもうほとんどの曲に入ってもらうことになるとは思うんですけど、うん、あのアユンジェっていう、うん、私の大学の後輩なんですけど、うん、まあ、彼女ももうブラックミュージック大好きでそういうの溢れてる、うん、あのボーカリストを呼んで、うん、でベースが作家純一郎っていう、まあ、また同じ音大の男の子なんですけども、うん、はいはい、まあ、その子とあと、シンプリ君っていう、クロラムの北川優太君に紹介してもらったドラムの方を、はいはい、お呼びして、その、なるほど、本当にやったことのないメンバーでっていう。すごい、うん、これはね、素晴らしいね。ギタリスト3人がいて、うん、その、要するにリズム隊とかそういうのが、まあ、ついて、はい、まあ、いろんなバージョンを、そのギタリストのカラーでやっていくっていうことになりましょうかね。はい。シノピ君のあのドラムとかも初めましてですし、うんうんうん、だからどういうグルーヴになるのかもちょっとリハーサルやってみて、まあでもお互いにいろいろそういう好きな音楽が違ったりとかしてるので、なんかいい化学反応があればなとは思っています、うん、ねえ、北川優太さんって知ってますよ、はい、俺も友達の息子だからもうこれ友達の息子なんだよね。あの、かっこいいよね。そうですね。もう、彼もなんか本当ジョニー・ウィンターみたいなね、髪の毛してね。そうそう、あのストレートヘアでね。ジョニー・ウィンターみたいな感じのね、かっこいい。クーラムね、はい。で、ブラフマンのね、コウキさんね。あ、これはね、楽しみじゃないですか。5月17日、17日、モーションブルー横浜ということでね。はい、ですね、これはチケットご予約できましょうか。はい、電話番号申し上げます。045-226-1919。これ11時から夜の9時まで予約受付しておりますね。お願いしたいと思います。あと、ね、ホームページからも行きますね。はい、はい。モーションブルーのホームページからも予約可です。はい。はい、楽しみにしておきましょうね。はい。ということで、うん、あれですかね、まこさんは初夏さんとは何度か。ペンギンでの大浜さんがね、小本大の先生だったんで。そうなんです。あ、そういうことなんだ。そのつながりで、ペンギンと一緒に、結構初期やってましたね。あ、本当。うん、あ、そうかそうかそうか。あ、大浜さんが先生だったのじゃ。そうそう。本当。うん、はは。なんかこう時代がすごいこう時代グラグラってこう来るよね。いや、いろんなつながりよ。いろんなつながりがありますね。うん、だから、うん、きっとなんかどっかでね、みんなつながっててみたいな。あの教授さんとか山本教授さんも。うんうん、大浜さんに習ってたっていう、うん、そんな古いの。そうだからわけわかんないですよね。そう、大浜さんっておいくつってなるよね。2つぐらい上だから60
ぐらいじゃないかな、うん、そうするとそれで教えてたの、うん、そんなに若い頃から知ってるし、うん、もうだって若い頃からヤマハで教えてるし、そうなんだ、うん、ヤマハの先生なんだ、うん、大浜さんの話で盛り上がってますから、ね、うん、そう、先生もそうだったんだ、そうそうそう、大浜君は中学の頃から一緒にやってるから、中学の時から、そんな前からやってんのすごいよね。もともとベーシストじゃないんでしょ。いや、あのね、もともとね、国立音大の、うん、あの音高、高校の方か、国立音高の方のベース科にいたんですよ。うん、でもクラシックの方ね。なんで、それで、で、その頃に、俺はまだ中学生だったんだけど、うん、その音高の大浜さんと、俺の、中学の先輩がドラムをやってて、彼も音高だった、うん、国立音大だった音高か、うん、だったんだけど、3人でクリームを始めたって、うん、そっからですね、あ、そうなんだ、うん、だからジャック・ブルースですよ、ジャック・ブルースね、はあ、そういう人が先生に教えてたんだね、うんうん、あ、それはすごい影響力あるよね、うんうん、なんですよ。なんか私が入学してしばらくした時に、うん、なんか周りの生徒さんからなんかこう声かけられて、うん、同級生から声かけられて、なんかどうやら私の、あのライブの映像を大浜先生が授業で流したらしいっていう、うんうん、まずそれで一気にみんなブルースって何みたいなことを言い出して、そうっていういきさつがあったんで、私的にはかなり感謝しててそう、ね、やっぱなんかその音大に入ってみてちょっと期待してたのが、そのブルースとかソウルとかそういうの好きな子いるんじゃないかなって思ってた部分もあったんですけど、やっぱり好きな音楽 J-POP な子が多い、ね、J-ROCK とか、うんうん、なのでやっぱブルースとかそういうボトムみたいなのを、まあ、先生たちも教えたいっていう気持ちも強くて、そう、なんか最初にセッションしたのとかもルート66とかああいうブルーズを先生がチョイスしてセッションっていうあの授業があるみたいな、そう、だからそういうのも含めて仲間をこう増やしていけたらなっていう気持ちもあったので、そう、そういうのとかもう大浜さんとか人と人をつなぐっていうところですごいいろんなことしてくださって、すごいですよ、すごい感謝してます、幅広いですよ、本当に、あのピンクレディーピンクレディのサウンドプロデューサーですから、あら、そうなんですかそんなこともしてたの本当面白い、そうなんだ、面白い、面白い、初めて聞いたね、初めて聞きましたよね、そういうことでですね、大久保初夏さん、今日はねゲストに来ていただいておりますけどもですね、はい、まあ、今後のブルースフェスとかそういうのもありますよね。ああ、そうですね。まあそれちょっと後からご紹介しましょうか。なんか、うん、生で、うん、いきますか。やりますか。大久保さんと、はい、あ、ちょっとねマイクセットしますね。こうやって、はい、この4本のねマイクでこうしながらね音がちょっとこう入ったりするところが、まあ音楽魂のいいところなんですよね。おおや。じゃあなんか1曲ブルーズいきますね、はい、You know I love you You know it's true Give me all my love baby What more can I do Broken by myself I hope you understand Be loving, man.
do again. By myself I begin to say, I just want to be a loving man. タイトル Talking by myself、 Walking by myself か、はい、Walking by myself ってなんかこれすごい難しいの歌だよね。すごい懐かしいもん。なんか懐かしい歌だよ。よく知ってるねこんなの。この辺の音楽が結構好きで、ずっとそういうのばっかり小学校の頭の方聞いてましたね。なんかおかしいよね。マコ、ね、さんいかがでしょうか。びっくりするよね。小学生で。小学生っつったらね、俺カエルとか捕まえてたもん。そうだよね。うん、カエルも捕まえましたよ。ちゃんとザリガニとかも捕まえましたよ。うん、そうだね。すごいですよね。僕も初夏さんですけど。でも声がさ、すごい声出るようになって。ってない。ああ、そうかもしれない。うん、太くなったね。俺ね、前のイメージってあんまりないのよ。声、あなたの歌のイメージ。ギターはあるんだけど、やっぱね、なんかすごい変わるんだね。びっくりしちゃった。やっぱ、その伸びしろってあるじゃん。俺はもう伸びしろがないからさ、だんだんさ、もう衰える一方になるんだけど、あとはさ、どっかでちょっとカバーしていくんだけど、こうす、もうみるみる伸びていくんだね。タケノコのように。若いっていいね。ね。ありがとうございます。もう親父の話になっちゃったね。何が親父の話って、親父だもんだって。もうなんか二人とも今日は違う。まあ、いやいや、誠さんよく喋るもん、今日。全然喋ってない。嬉しそう、二人とも。なんかね、やっぱ空気と、うん。ね、空気って違う、変わるよね。空気変わりますよね。パッと話す。やっぱね、なんかね、こう。明るい。嬉しくなるんだよね。来てくれて嬉しいよね。本当に。ねえ、うん。それはしょうがないね。うん。ありがたい、ね。ありがたい、ありがたいですけどもですね。で、ファックスご紹介なんかありますか。あります、うん。ご紹介しましょう。ミキさんから。あ、ミキさんね、先週ね、ミキさんなんか探したけど、どうやら届いてないんですよね。本当。どっか紛れ込んでるかもしれないので、後でまた。はい、すいません。来たらね、はい、必ず、うん。必ずね、ご紹介しますんでね。はいはい。皆さん、こんにちは、うん。緑が映える気持ちよい博多です。はい。かなおさん、としみさん。うん、昨日のしゅんさんのバンド、ブルースカンパニーのレコ発ライブ。うん、お楽しみ様でした。はい。やっぱり素晴らしいステージだったみたいですね。うん。おいらは博多で別のライブを体験しながら念を送ってました、うんはいはい、今日のゲストはしょかちゃんですね。お帰りなさい、はいうん、1年半ぶりの出演ですね、うんもう首を長くして待っとった場合、うんそうそうドラムの誠もがって書いてますけどね、うんはいはい、誠もくんが辞めるって聞いた時はまたしょかちゃんがうん、バスドラをキックしながらギター弾いて歌うのかと思う。あそういうことやってた。違う。やってますやってます。本当。面白いね。そうなの。歌うのかと思ったけど、うん、違うみたいでほっとしました。今日も皆さんと一緒に楽しい時間を過ごしてくださいね。で、うん、か博多にも金シャイ、うん。今日はリクエストはなしです。うんはい、気持ちよくプレイしていただければ、うん、ありがとうございます。こちらに伝わるんで。はいはい、P.S. カノオさん、うん、先週のメッセージ入れといたんですけど、うん、この間多賀神社にお参りしました。多賀神社っていうのはね、僕の能形の能形っていう筑豊にあるんですけども、ね、そこのね神社ですね。はい。カノオさんの弾き語りのスタートの場所ですが、うんうん、本当に歴史がある素晴らしい神社ですね。うんうん、しかもイザナギの御事とイザナミの御事をお祭りしているとあって、うんうん、そうですね。バースソングを作ってらっしゃる誠さんとの出会いも必然。だったのではと思いました、はい、それでね歌を始めたきっかけで僕高校の頃まで運動してたんだけど、はい、もうちょっと体ダメになって高校 入ってすぐもうできなくなっちゃってそれから歌を始めたんだけども商売やってたから、はい、家で歌ったりできないのよ。あそれで神社の階段を上がったところで歌ってたら、はい、下に住んでた目の見えない方がね、はい、上がってきてでその人の前で
その、まあ、博多弁で、あんたいい声持っとうね、とか言って、下におったら聞こえたけんね、来たんやまってんつって、その人の前で毎回歌うようになったのよ。それがね、たった一人なんだけど、その、やっぱり救いになったっていうか、喜びになったというか、人前で歌うって、いいなと思い始めて。そっからいろいろ、飯塚行ったり、博多の昭和に行ったり、まあ、その後、まあ、デビューしたりとかっていうことになったんですね。で、思うとね、その目の見えない方が僕のね、一番最初の理解者だったのね。なんか情景が浮かびますね、神社でって歌いながら。すごい良くないですかね、そういうね、思い出がありますけどですね。もう、最近ね、その、多賀神社ってなんでみんな知らなかったんだけども、最近、Facebook なんかにもね、上げてくださってますけども、世界的なカメラマンのスキタ、さんって、スキタ正義さんって、まあ、いて、そういう農方出身の方で、はい、デビッド・ボーイとか、うん、まあ、ヨシ・マーク・ボランとか、ああいう写真を、まあ、70年代からずっと撮って、ってうん、そうそう、世界的なに、まあ、有名になった方なんだけども、はい、その写真展がね、をやってたんですよね、はい、野方でね、うん、そうするといろんなところから来て、うん、で須田さん80歳なんだけども、うん、もう現役で今バリバリやられてて、うん、でそうするとそこの町がね、町がほらちょっと沈みかけてる町なんだけども、そこがまたこう明るくなってくるじゃないですか、うん、でその中にその神社がポッとこう出てくるんですよ、うん、でそこがたまたま僕がね、歌ってた場所だった。そうそうそう。かっこいい、なんか。だから、それがこう、そういうことって、なんかこう、巡ってくるじゃない。そうですね。だから、その、僕は、泥臭い筑豊の、日本のブルースさんだけど、そういうのがこう、あって、今があるっていうふうにね、最近思えてきてて、うん。だから、いろんな人との関わり合い方をね、関わり合いを大事にしたいなとは思いますけどもですね。で、ショカさんのね、このブルースのですね、ブルースフェスのちょっとお知らせ、これ5月27日、岡山ですから。そうなんです、岡山、小島。うん、小島ブルースフェスっていうね、はい、これはマーティーさんがいらっしゃるじゃないですか。ドラムで。あ、笑っちゃうと思う。昨日一緒でしたけども、ブルースカンパニー。つい笑っちゃうのね。いやいや、まあ、ティックさん、もう素晴らしいですよ。優しいからね。優しくてね、あの人、いいよね。なんかね、優しいよね。ものすごい優しいよね。マーティさん同じ年ぐらいですか、僕ら。同じ年です。ね、僕らとね。うん、ちょっと、お腹が出てきた。そんなことする、また、ダメよとか言われるよね。これ、大久保初夏さんとチャビーっていうね、はい、ギターの方とか、江口さんとか、これ、はい、ベースの方ですね。ベース江口さんですね。うん、いろいろね、これ5月27日ですね、はい、で、9月の15日、大阪なにわフェス。ああ、なにわのブルースフェスがあります。はい、ね。これはすごい、東光弘さんとかね、有山淳二さん、はい、上田正樹さん、ね、これ、そうそうたるメンバー。そうですね、うん、もう多分、毎年、大阪の皆さんが楽しみにして、この上ない、フェスだと思います。本当、はい、前回の時も、うん、私、2回目の出演なんですけど、うん、その時も、山岸さんとか、有山さん中心に、うん、ビギンの方とかなんか出たりとかもしてましたし、なんか著名な方も出演されますし、まあ、チャボさんとか、うん、そういうみんなが大好きな人とかも出てくるので、うん、そうですね、みんな楽しみにして、で多分東京からなにわブルースフェス来る方とかも結構いるので、うん、はい、あ、見にね、そうですね、うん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 、なので多分そうですね、このラジオ聞いてる方も もしかしたらね、そういうルーツ音楽好きな人は参加されるんじゃないかと、うん、はい、なるほどね、上田雅樹さん、上田雅樹さんね、懐かしいですね、かっこいいですよ、これ素晴らしいですね、これ9月15日、大阪なにわブルースフェスということになりますけどもですね、今日は、お便りはそれ、そうですね、こんな感じですか、ないですね、あ、はい、そうですか、わかりました、ということで、大久保初夏さん、
何か、いきますか。今日リクエストもないね。うん、今日はないですって書いて。今日はじゃあもうお休みにしようか。好きなのをやってください。何楽しようと楽させてよ。ギリギリのとこで生きてんだから俺も。ブルース、いやブルースは俺はないけどね。ブルースでも分かる、あの悲しみをね取り去ってくれて、うん、昨日リーちゃんが歌ってたけども ねやっぱりそのそういうほらあの朝起きたらその、うん、女がいなかったとかね、はい、そういう歌は多い多い大体ね、あのあのでもね明るいともやっぱあるんだ ね、 きっとね、明るくさせるために歌ってるんだよね、うん、そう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 、明るく、そうそうそう、なんていうの、苦労自慢、苦労自慢みたいなとか、病院に行ったら大体ね、あのどれぐらいの怪我自慢みたいなのあるじゃない。怪我自慢だからこんな昨日はこんな苦しいことがあったんだぜっていうね、うん、それでも吐き出して、うん、そういうでまあ明日も頑張ろうみたいな、うん、そういうことをトミーが言ってた。あブルースマントミー磯部君もあれですよ ね、 ねそろそろあのあれでジャパンツアーですね、ま、いつからやるの、もうそろそろですよ ね、 そうそうね、今回ねラジオにねちょっとあのお越し うん、いただきたかったんで、うん、ちょっとタイミングが合わなくてね、あれ火山が噴火して、ね、そうそうハワイの方でね、まあ逆の方だから大丈夫っていう、うんね、あ本当あのツアーもね大成功、お祈り申し上げますということで、あそうそう、うん、大久保翔子さんによろしくお伝えくださいって言ってた言ってた、会ったことありましたっけ、あ何度かご一緒させてもらってます、あのまあ、対バン形式みたいな感じでですけど、うん、ですね、うん、ということでね今日は大久保翔子さんなんか、歌います、なんかやる、俺がやる、あもう全然全然俺これ持ってきてないよ今日何も、え置いてきちゃったこれ、あそう、まあギターだけしか持ってないけど何しようかな、ない、熱くない、うん、なんかパッと開いた時にない、なんかまこちゃんない、 You、 あ You、 あいいね、それやろうか、それあの普通の、これバラードよね、俺チューニング、これチューニングってあれですか、444ですか、440でやってます、ゼロですか、うん、2人でやるとき444でやってるの、あそうです、高い、いいですよ、あこれコーラス使ってください、あ、うん、あね、これギターここに置いて、松下さんこれこっちですか、あそうです、うん、その方がいいかもしれない、ね本当マイクをねこうあちこちやりながらねこうやってますけども、うん、You っていう曲をやりましょう、悲しい気持ちで我慢、暮らすのはやめなよ、
more. I love you. はい、ということでね、You をお届けしましたけど、ちょっとささやきましたよ。I love you 出ました。はいはい、出ましたね。昼間から失礼しました。ということで、金森喜朗 You をお届けしました。さてね、今日は大久保初夏さんですけどもね、最後にね、初夏さんにちょっと、締めくくりを、やっていただきたいと思いますけどもですね、高橋真子さん、今日はどうもありがとうございました。どうもありがとうございました。じゃあ、いきますか、最後に。あ、最後の意見を。はい、いきますか。そうですね。じゃあ、ここにも登場されてる菊田俊介さんがよくやっている。出たかリトルマイリトルを出ましたね。お箱ですけども、いきますか。ちょっとやらせていただきたいと思います。いきまーす。ということでですね、今日のゲスト大久保初夏さんでした。本当に今後もね、あの頑張っていただきたいと思います。はい、ね、また遊びに来てください。高橋真子さん、ありがとうございました。お疲れ様でした。松下俊美さん、ありがとうございました。ありがとうございました。
ます。動画の聞き手もありがとうございました、はい、また来週お会いいたしましょう。お相手は金丸芳郎でした。 See you next time。 ハウリは菜の花が辺りを埋め尽くす。あの人は今はない。人の心が好きさ、無口の山に見る。季節は巡り色変える街。 Ah, Riverside, my hometown。 今また